ちは、よろじいです。水小屋が完成して、でやっと水が出るようになりました。でもなんといっても水量が足りないので、今回取水屋根を作ります。まず屋根を乗せる前に錆止めを塗ることにしました。錆止めは持ちを考え、油性を使います。錆止めは赤、白、グレーと3色あって、赤だといかにも錆止めっていう感じなんで、今回はグレーにしました。